ハロー、ブラザーエクです。テンション高いですね。はい、はい、今日は車からお届けしてます。ちょっと見づらいんですが、はい、今日はですね、くら寿司に来ております。ただ食べるのではなくて、一人一品しか食えない中で何皿食えるのか対決。でも逆に言うと、好きなものをずっと食べ続けられるってことだよね。そうです。まあ今日で嫌いになる可能性があります。確かに。俺何食べよう。女の子あちんちん。っていうことで、じゃあ、はい、いっくんは何のネタにしますか。俺はね、ここで決めんのか。ビントロ。ああ、いいかもしれない。ビントロ、ね、一番頼むの多いからね。そうなんだ。そう、さっぱりしててくどくないんですよ。じゃあ大ちゃん、何マグロでいいよ。まあオッケー、赤身マグロね。おー、はい、じゃあジャンキーはどうする。俺ね、ちょっと手汗、サイドンの方がいいと思ってんだよ。うん、俺って聞こえてるけど、えサイド一つで一皿で。そうだよ、サイドメニューの方が絶対食えるじゃん。だからシャリがないんだから。いやいやいや、まあまあ、お皿の数勝負だ。そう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 。なるほど。あ、じゃあラーメン食えばいいじゃん。ラーメンはさすがに勝てない気がする。チャームシ行こうかな。ああ、いや渋。チャームシ。じゃあママは何にしますか。私デザート。あ、やっぱそっちで行くか。デザート系、デザート縛りね。うん、じゃあまいちゃんは特別にデザート縛りでいきましょう。オッケー。ナナとアックに関しては、もともとあんまね、食べれないのよ、まだ生物が。そうだね。そうですね。なので、ちょっとね、この2人で縛らずに、ごめんなさい、好きに食べましょうか。好きに食べてもらって。はい、じゃあ、僕たちが反則してるやつに。わかりました、そうですね。そうしてもらいましょう。ということで、店内に行きたいと思います。行きましょう。私がガッツ。私が絶対に。あっ。頼んでよ、ビントロン。これ多分さ、いっぱいになっちゃうから。そうだね。これで、はい、まず何皿いく。え、シャリ通常だよね。そう、当たり前でしょうよ。まあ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 、まず4皿しかいけないんだ。そうか、マックス4だから。あ、あ、来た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 。みんな言ってたんだよ、あのうんち長いねっつって。違うけど。 え、出た。なんかケツの幅が余計広がってる気がする。なんでこれでいいですか。はい。あ、大ちゃんこれでいい。あ、4ついくぞ。はい、ペンチリ。いやちょっと炎上するんじゃないの。デザートでしょ。デザートだよ。デザート結構いっぱい種類あるからね。ちょっとページめくってあげて。まずジャンキー。俺の時間かかりそうだからね。一回2個いこうかな。え、一回2個。あ、ちょっとお前寄っていった。うん、ちょっと待ってくれよ。当然だよ。うん、なんか勝てるでしょ。いや、勝てるよ。サラサラっていくよね。ハチミツカステラ、カットパイン、ひんやりマンゴー、モリあ、テラミスなんだ。なんかずるいな、いろいろ選べて。イタリアンテラミスにします。うん、何個いきます。何個いきます。とりあえず2個。2個あと2つらどうします。チーズケーキ2つで。あと2ついきますか。うん、 OK。 はい、じゃあこれはね、とりあえず4皿です。はい、あの2人はね、普通に好きなもの頼んでいただいて。私ね、回転寿司でね、オニオンサーモン食べない日ないのよ。よく食べてるね。今日食べない日やっとできたね。あ、一番最初に来た。え、嘘。一番早い。まず来たよ。はい、早く持っちゃいました、4つ。スプーンないの。まあ、4つはいけますよ、正直。なんか頼んだ。うん、眠い。眠い。そんな入れんの。え、待って、2杯。いや、ね、今日ね、実はね、これ以外にもいろいろとね、出かけてたんだよね。だからね、でもね、でもね、でもいいんだよね。はい、徐々に集まってきましたよ。はい、徐々に来ました。あともうママのだけですかね。はい、大ちゃんのマグロ、いっくんのビントロ、そして、二人の自由のみなぜか軍艦。俺らと同じ感じでやっちゃってますけどね。ナナとね、あっくんはね、コーン軍艦が今すっごいハマってて。そうなんだ、毎回コーン軍艦なんだ。へ、いや、うまそうですね。いや、うまそうだよ。マグロ焼き上位そうに。いや、でも今日食えないから。今日あの箸と醤油使うことないから。スプーンだけ。そうだよ。あなたも。まあそうなんだけどね、俺これだからね。あ、来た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 。これで全部到着ですよ。大ちゃんもいかがですか、お味は。いただきます。
まあうまいよね。いや、うん、うまいですよね。私もいただきます、うん、いいですね。まだまだ飽きない。全然飽きない。やば、めっちゃ食えそう。余裕。お前ちゃんいいじゃん。うん、そうそう、なんか次の頼んだくん。チョコアイスかな。チョコアイス、チョコアイス何個いきます？2個。ちなみにジャンキーはまだ2個しか終わってない。いや、お前な、お前らの一皿とちゃうねん、これ何眺めてんの。いつか伝説の鶏唐揚げ、くっそうまそう。食いたいよな、マジで。トウモロコシのかき揚げとかさ、ちょっと食いたいよ。やばい、揚げ物エリア全部うまそう。揚げ物行きたいね。あるから、そこやって。正直、俺もう今何が一番食いたいって、シャリ食いたい。ですよね。シャリ食いたい。だってここ何屋さんだっけ。お寿司屋さん。ですよね。寿司屋さんでスイーツしか頼まないやつ、シャワンメツしか頼まないやつ。そうだよな。まだ俺らかろうじて寿司食って。早く。うわぁ、どうしたの。ギブアップで。待って、初手の1個目いってないけど。ギブアップで。待って、何個食ってた。16個で、何個食った。3個。やば、ギブアップで。やば、嘘でしょ。これガチです。違う、もう限界。ギブアップ。ごめん、ちょっとなんかみんなの前で申し訳ない。何食べた今、寿司だったら。いや、もうオニオンサーモン。オニオンサーモン。何、他なんか食べたのある。伝説の唐揚げ。伝説の唐揚げ、うん、それ頼むわ。じゃあ俺こいつ人間として終わってる。根性も性格もやばい。オニオンサーモンと伝説の唐揚げ、それ頼んでし。根性終わってるし、性格も終わってるよ。もういいじゃん、みんなギブアップしなよ。甘いよ、みんな。俺もハッサラメ行きますよ。うわ、ハッサラメ行く。うん、全然余裕。え、ダイちゃんはさすがに重いだべ。うん、マジって言ってんの。この2人すごいな。飽きてる。全然飽きてない。うん、はい、もうハッサラメ行きました。ありがとうございます。はい、ダイちゃんも行った、ハッサラメ。え、もう食い切ったのこれ。うん、やばくない。結構。え、どうした、どうした、いっか。え、食ってんじゃん。え、ちょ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 、え、何食ってた。ちょっと待ってくれ。え、これチョコアイスの下減ってる。減ってる。え、ちょっと待って、じゃあ自分食べた。俺食ってないよ。結構、さっき食べた。やったな、やった、こいつやったな。はい、ギバー。はい、失格。こんな大人にはなりたくない。本当だよ、こんなもん。さ、目の前でさ、子供目の前でさ、自分たちがさ、先にギブアップしてさ、それを見せるやつ。ポテトフライ頼んでくれよ。ビントロが流れてきてる。あれ、どう。しかも二皿。行くの。行くだろ。ベンチで。伝説の唐揚げ来た。来た、取ってな。はい、ありがとう。絶対うまいやん。うわうまそう、伝説だもん。私はもう食べれるから。食べれる。いただこうかな。いただこう。うーん、あ、うまい、サクサク。え、もう食った。やばくない。これで今何皿。もう10で4皿頼んでるんでしょ。だから次来たら14。そういうことだよね。マジで余裕。はい、届いてますね、いろいろと。はい、来てます。俺も14皿目、勢いでいかないと。うわ、すごいね。行きました。まあ、これからもね、じゃんじゃん食っていきますよ。この後も行っちゃいますか。全然余裕です。オッケー、頑張りました。はい、じゃあ一回止めます。はい、何やってんの。え、何やってんのって言ってる。いっくん、
カメラ止めてないから。あ、ズルだね。ズルズルしたね。こいつ。あ、そういう感じ？そういう感じですね。そういう感じですか。あ、そういう感じか。やったね、こいつ。はい、一区も失格ということで、これで何皿？14ですね。14、まあね、今これシルエット食ってたからね、口が限界だったってことか。じゃあ待って、じゃあちょっとこっからはね、好きなもの食べましょう。うん、伝説の唐揚げ、大ちゃんに任せて。来ちゃった。じゃあ最後の勇姿を、ね、来たよ、見届けましょうか。最後にさせないよ、これこいつらもコーンしか食わない。本当だね、コーンとハンバーグばっかじゃん。しかもさ、別にフードファイトしてないのにさ、だいぶ食うね、あなたたちは。すごいサラ数食ってるけども、もう10皿以上は食って。いや、余裕で食ってるでしょ。アナゴ、アナゴさん、アナゴ一貫。ああああああ、すごいね、大ちゃん。頑張る、大ちゃん。これでちなみに一貫と同じ皿数。いけるのか、お前。ラッチャならいける。そしたら彼女できる。うん、あれ、それで、ね、目に光が、ね、あれ、やる気ができてる。女たちの人もっと言って、もっと言ってだって。はい、そしてこれでダイちゃんブラザー41100点です。おめでとうございます。素晴らしい、さすがだよ。もうでも、あの、本当決まったからね。いや、いっくん、そろそろいろんな意味で世代交代かもしれない。やめろ、1位なのは。はい、もうみんな食べ終わってますね。さっきも食べ終わったね。で、最後誰を待ってるかというと、いっくんなんですね。初めて見たよ。最後、いただきます。笑顔はいい。うわー、はい、で、これね、まいちゃんね、まあ、この企画としては一つの種類で食べた量は大ちゃんが1位になったんですけど、その後ね、みんな自由に食べさすっていうことになって、皿の数ね、今見てみましょうか。大ちゃんが16皿、そしてそれ、これ1分が20皿と。しかもお茶蒸しも追加で頼んでるということで、20皿。まあ、さっきね、まあ、全てにおいてもう大ちゃんには勝てねえんじゃねえかと、まあ、さすがに勝ちましたね、いっくんが。いや、でも逆に俺ここでパン食ってたから。あ、先にパン食ってたから。そう、家来る前にちょっとパン食ってたんだよね。あ、家でパン食ってたんだ。それを仮定するとさ、俺の勝ち。うん。